さあきっとでも素敵なものを拾って僕は喜んでいた。ふと気がついて横に目をやると誰かがいるのに気づいた。その人はさっき僕が拾った素敵なものを今の僕以上に必要としている人だと言うことが分かった。惜しいような気もしたけど僕はそれを開けることにした。きっとまたこの先探していればもっと素敵なものが見つかるだろう。その人は何度もありがとうと嬉しそうに僕に笑ってくれた。その後にもまた僕はとても素敵なものを拾った。ふと気がついて横に目をやるとまた誰かがいるのに気づいた。その人もさっき僕が拾った素敵なものを今の僕以上に必要としている人だと言うことが分かった。惜しいような気もしたけどまたそれをあげることにした。きっとまたこの先探していればもっと素敵なものが見つかるだろう。何よりも僕を見て嬉しそうに笑う顔が見れて嬉しかった。結局僕はそんなことを何度も繰り返し最後には何も見つけられないままここまで来た。道を振り返ってみたら僕が一番欲しかったものでした。ありがとう。もし君に一つだけ願いが叶うとしたら君は何を願うの？そっと聞かせて。もし君がこの恋を永遠と呼べなくても今だけは
聞いてください。中島みゆきさんの空と君の間に。君が涙の時には僕はポプラの枝になる。孤独な人につけ込むようなことは言えなくて、君を泣かせたあいつの正体も僕は知ってた。You're
Terima kasih.
Even
一番大事な人に変わる。